Mike Mokizuki. I'm with the Elliott School of International Affairs at George Washington University. And I would like to welcome all of you to this conference on changing East Asian security dynamics in Okinawa, re-examining U.S. force posture in Japan. I think it's undeniable that over the last 20 years, there's been a dramatic change in the regional security environment. North Korea has been developing its missile and nuclear capabilities. In addition to that, China's power capabilities have grown enormously, and its military activities have increased near Japan, and this is leading to a change in security perceptions in the region. In addition to that, there's been over the last 20 years a significant progress in defense cooperation between the United States and Japan. And certainly there have been major advances in military technologies, including the precision as well as the lethality of military weapon systems, and that definitely has an impact on the security development. Also, over the last 20 years, there's been a number of efforts to reduce the U.S. military footprint and personnel in Okinawa. In spring 1996, after the Special Action Committee on Okinawa issued a report, the United States promised to return FDEMBA Marine Corps Air Station back to Japan. And then in 2002, the United States and Japan launched the Defense Policy Review Initiative, which culminated in a bilateral agreement between the United States and Japan to implement a major realignment of U.S. bases in Japan, including the redeployment of Marine personnel from Okinawa to Guam and Hawaii. Now, although the Sato Report, according to the Sato Report in 1996, the United States promised to return FDEMBA within 7 years, and that would have been, I guess, around 2004, this has yet to happen. In large part because of the delay in the construction of the so-called FDEMBA replacement facility in Pinnacle. Still, the majority of Okinawans remain opposed to the FDEMBA replacement facility in Pinnacle, and many Okinawans continue to believe that they shoulder an unfair burden for maintaining security from which all of Japan benefits. So with the changing regional security environment, the Okinawan Islands continues to be strategically important for both U.S. and Japanese security interests, and it's likely that the strategic significance of Okinawa will continue to increase. But at the same time, the military assets in Okinawa have become increasingly vulnerable, raising questions of whether it makes sense to have so much of the U.S. Military assets concentrated in Okinawa. So at this conference today, what we will do is examine the implications of the changing security landscape in the region, and the evolution of Okinawan politics and especially public opinion regarding the U.S. Force posture in Japan and in the rest of the Asia-Pacific region. And this conference will have three segments. The first segment this morning, we will hear from Governor Onaga, or a perspective from Okinawa, as well as two distinguished commentators. And then we'll break for lunch, and then Secretary William Perry will give a keynote speech, and then in the afternoon we will have a panel discussion with three experts regarding the subject of this
conference. So I'd like to begin with the first segment, and it is indeed a honor and great pleasure to welcome back to Washington, D.C., Governor Takeshi Onaga of Okinawa. Governor Onaga, as you know, has had a distinguished political career in Okinawa. He first was elected to the Naha City Assembly in 1985 and served there for many years, and then served in the Okinawa Prefectural Assembly. I first met him when he was mayor of Naha, and he served four terms as mayor of Naha City, and then he was elected as governor of Okinawa in 2014. Welcome again to Washington, D.C., and we look forward to hearing your remarks, and then afterwards I will introduce our two commentators. Governor Onaga. こんにちは。本日はこのような新ポジウムを開催いたしましたところ、多くの方々にご参加をいただきまして、感謝を申し上げます。沖縄県知事の尾長武氏でございます。基調講演をお引き受けいただいたウィリアム・ペリー元国防長官、そして今回の新ポジウムの開催にあたりご尽力をいただいた常時ワシントン大学のマイク望月教授、パネルディスカッションに参加していただく有識者の皆様方に心から感謝を申し上げます。今日はいろいろ話をするんですけれども、130分ということでありまして、皆様方のお手元の方にこういう英語版のですね、沖縄の基地問題や環境問題を中心とした資料がありますので、大体はこういう内容を私の方お話をしますので、参考にしながらですね、お願いをしたいというふうに思っています。私はマイク望月先生がご紹介がありましたとおり、もうほぼ4年前に県知事に当選いたしまして、それから本土で4回目のワシントン訪問となります。そのうちの、こういう形含め連邦議会を含めですね、いろいろ意見交換をさせていただいて、今日います。沖縄県が日米安全保障体制の必要性を理解する立場であること、私が普天間飛行場、西とも県外国外にという話をするものですから、沖縄は米軍基地みんなに反対しているんじゃないかというような方もたくさんおられますけれども、普天間が返還されてどれだけ減るかというと 0.7%なんですね。ですから、私が反対をしているのは0.7%で反対をしているわけで、日米安保体制を十二分に理解しながら、沖縄の基地をですね、できるだけ少なくしてくれというようなことをずっと訴えてきているわけであります。日米両政府は沖縄県民がですね、このように県内施設に反対を示しているにもかかわらず、この辺野古唯一という立場を変えないで、 普天間飛行場も、いわゆる県内施設ということで、今工事を進めているところであります。また安倍総理は、先日の国会で沖縄の基地負担の軽減が進まない理由として、移籍先となる日本本土の理解が得られないという話がありました。で、沖縄の方は、 もう5年ほど前になりますが、知事も41市町村長も県議会議長も県議会市議会議長も全部一緒になって反対運動を東京の方でやったんですね。自由民主党から共産党までみんな。ところが、そういうものには一個なりしないで、辺野古唯一ということで来てるわけです。大体本土の都道府県では知事さんや市長さんがダメだといえばですね、もうできません。 沖縄県はもう全員でやってるんですね。これが、声が通らない。こういう実情が
日本の地方自治という中でですね、あるのかということをご理解をいただきたいというふうに思います。またこれまでにも多くの国会議員あるいは識者の皆さん方が、この沖縄県に、まあ、海兵隊を置く場合にですね、普天間基地を置くというのは、これは軍事的には必要ではないけれども、政治的には沖縄にしか置けない、本土はどこでも受け入れてくれないので、沖縄にしか置けないという理由が沖縄に、まあ、普天間飛行場があるというようなことになるわけです。ですからこういう状況の中で私たちはぜひとも日本日米両政府においてですね、沖縄の基地負担の軽減につながる現実的な解決策が示され提示され、それが実行されることを望んでいるわけであります。ですから辺野古唯一ということで物事を進めますと、まあ、これからいろいろ説明をいたしますけれども、より安定的な日米安全保障体制を構築するのが難しくなっていく、この問題についてしっかりとした認識を米国も日本国民全体も考えていただきたいなというふうに思っているわけであります。まず沖縄についてちょっと簡単に説明しますと、大変ご存知の方もおられるでしょうし、初めての方もおられると思うので、簡単に沖縄のですね、ことについてお話をしたいと思います。こちらの方に地図がありますのでご覧になりながらですねお願いします。沖縄県は、まあ、日本列島の中では一番西あるいは南に位置をする160の島々からなっています。東西1000キロ南北400キロというですね、ところに160の島々がありまして、そのうちの37の島にですね人が住んでいます。全体で144万人、本当にこの米国の方では、まあ、沖縄県にこれだけ基地があるから人口も少ないんじゃないかというようなふうに考えておられる方も多いと思いますが、米軍基地は沖縄本島にあるんですけれども、その沖縄本島には120万人人が住んでいます。東京の23区と同じぐらいの人口密度があるんですね。そこに本島の 15% に及ぶ米軍基地があるものですから、なかなか道路網の整備とか救急車が渡るときに米軍を迂回しなきゃいかんとか、大変厳しい環境がある中での沖縄の状況です。沖縄県は全国の 0.6% の面積です。本島、宮古、石垣、与那国という160を合わせて、日本全体の 0.6% の面積、そこに、米軍専用施設が 70.4% 全国のですね、それを沖縄県が引き受けて日米安保体制を支えているというような状況だというふうに思っていただきたいと思います。で、歴史をたどりますと、沖縄県はもともと独立国でありまして、1879年に、廃藩置県、いわゆる日本全体が藩を廃止して、県に変わっていくという中に、沖縄県は、その独立した県からですね、国から、まあ、日本全体の一県になったわけであります。でまあ、沖縄のそういう状況、いつ頃沖縄は日本になったんだというですね、もので、今日は大変光栄なことで、ありがたいことに、ペリー元国務長官がですね、このようにご出席をいただいて、後で講演もいただくということになっておりますが、そのペリー元国務長官のですね、5代上のおじ様にあたるペリー提督が実は浦賀に来てですね、これこれで、来られたわけです。ですが、ペリー提督の末裔といいますか、国務長官はそういうふうになります。で、このペリーさんはいつ浦賀に来たかというと、実は琉球王国に来てですね、5回来て85日間滞在をして、そしてそれから浦賀に行ったんです。ですから今日本でペリー提督が最初に来たところはどこかというと、皆さん方みんな浦賀という話になるわけですけれども、それはまたそう当たってはいるんですが、沖縄に5回85日間、滞在をしてですね、やっております。それでこれはペリー元国防長官にもお見せしたんですけれども、その時の琉米友好修好条約、これがペリー提督のサインと同時にですね、その中身がですね、みんなございます。
ちょっと遠いところからで分かりにくいと思うんですけども、まあ、こういう形で漢字句をですね、英語で書いておりまして、琉球はその時にオランダとですね、フランスとですね、友好の修好条約を結べるようなあの状況でございました。まあ、そういった歴史的な背景の中でですね、沖縄の米日の歴史というようなものがあの出てくるわけであります。第二次世界大戦中、いわゆる1879年に日本の国の一員となって61年目になりますけれども、第二次世界大戦が起きまして、その一番の激戦地が、終戦間際の沖縄の戦争で、ね、地上戦ですね。県民はその当時40万人ぐらいいましたけれども、そこで十数万人亡くなりまして20万人台になったんですけれども、米軍の死者も一番数千名、日本兵も10万人、亡くなってですね、大変な戦争でございました。まあ、そういうのを経ながら日本が敗戦をしたわけですけれども、で入ってきた米軍は沖縄にはその時は基地は一つもありません。日本軍の基地も基本的には一箇所だけでですね、ほとんどなかったんですけれども、やはり占領する中で、沖縄県民は全部収容所に入りまして、自分のふるさとには帰ることができなかったんです。自分のふるさとに帰ることができなくて、それで収容所に20万人以上ですね、収容されている1年間の間に、実は米軍がこの沖縄県の田畑あるいは家、住宅ですね、そういったこととですね、全部こう荒らしてですね、今のような普天間飛行場、カメラ飛行場、全ての飛行場のものは出来上がってまいりました。後々、日本本土にも米軍が行きまして占領したわけですが、向こうで使っている基地はもともと日本国内にある日本軍の基地を米軍基地に変えていったんですね。沖縄県はゼロのところから新しい基地がこのような形でですね、沖縄の中南部本島の 15% に及ぶ米軍基地が出来上がってきたわけであります。ですからこの状況の中で今日まで70年間ほとんど変わらないまま米軍基地がある。そして私はもともと自由民主党の出身ですので、日米安保条約というのは大変理解しています。ですから東アジアあるいはアジア全体極東ですね、この安全のために日米安保体制が十二分に機能して、平和が保たれているということにつきましては、私自身、それで良かったと思いますが、ただ残念ながらたった 0.6% の面積に 70% 以上のですね、米軍基地があるということは、これはもういくらなんでも沖縄のこの歴史とか含めていろんな出来事がありましたけれども、やっぱりこれは沖縄に対してですね、思いの至らないところがあるのではないかというようなことが、沖縄の知事になった私からすると、県民の生命財産を守るのが知事でありますから、一番の関心事はそういった日米安保体制の中でも沖縄県民の生命財産、あるいはよく事件になります少女暴行事件、あるいは20歳の女性の暴行事件、こういうのが何百件何千件という形で出てくるわけですから、こういったこと等を整理をしないと本当の意味でもですね、日米安保体制というものが構築できない。なぜならば日米安保体制というのはこの世界のあるいはアジアの国々の中で一番自由と平等と民主主義と人権を重んじる国をしっかり守ろうということで日米安保体制があって、自由主義社会というものを今日まで守ってきたわけですけれども、ただその守ってきたうちの一番のたくさんのですね、多くのところを 0.6% の面積の沖縄に、70% 以上の米軍基地が置かれているというようなことはですね、これは私たちからすると意味は理解できても、70年間に及んでそういうことをするかと、それから新辺野古基地が出来上がりますと、これ100年200年また基地が出てまいりますので、普天間が、この新辺野古基地に移って、嘉手納以南の基地がまた北部の方に移るんですけれども、これが全部返還されてどれだけ面積が減るかというと、冒頭申し上げました通り 0.7% です。いわゆる 70.7% から 0.7% しか減らない。なぜかというと、
占領した時に沖縄の基地を作ってですね、あれ銃剣とブルドーザーで慰霊式も壊して新しい基地ができたんですが、その普天間飛行場にふるさとに帰ろうとして、住民が戻ってきたらもう基地が出来上がっているんですから、自分のふるさとに入ることができない。ここには役場もありましたし、学校もありましたし、郵便局もありましたし、1万4000名が住んでおったんですけども、入れない状況になりました。それで普天間飛行場の周辺にみんな、住むようになったんです。それを心ない人は、ほら見てごらん、基地で基地のそばにいる方が、経済的に潤うから、みんな危ないと分かりながら基地のそばに来たんでしょうというような話をされると、普天間の人、あるいはそれ以外の基地のそばにいる沖縄の人はみんな悲しむわけです。帰ろうと思ってて帰れなかったから、お墓もそこにあるわけだから、帰れなくて周辺に住んでるのに、米軍の基地のおかげで繁栄をしたでしょうと、こういうような話をされるのは沖縄県民からすると大変心がですね、痛む出来事であります。正当な評価というものもされない中で、総理が、沖縄に基地を置くのは日本国本土の方々が、理解がないから、置くんだというのを今年に入って、本会議でですね、答弁をされたりということも大変残念なことになります。それで沖縄の経済というのが、どのように変わってきたかといいますと、当然終戦直後はですね、GDP、 沖縄県の GDP の 50% は基地経済でした。農業が中心でしたから。しかし農業も爆撃でみんなやられまして、製造業とかそれ以外の流通産業も全部壊滅的になって、就職するところがなかったんです。でどこに就職したかというと、皮肉にも米軍基地が出来上がっていく基地の工事をですね、道路を作ったり建物を作ったりするところに従事をして、沖縄県民は戦後の時代をスタートしました。その時の GDP が沖縄県の経済に占める米軍の GDP は 50% です。もうほとんどの人が米軍で働く以外に、生きていく術がなかった、そういう状況なんですね。ところがそれから25年7年経ってですね、日本に復帰をしました。日本に復帰をして日本国民の一員になったわけですけれども、その一員になった時の GDP に占める沖縄の経済の割合はですね、米軍の割合は 15% です。50から15に減りました。そして、復帰してそれから以降10年20年と経っていきますけれども、現在米軍の経済は沖縄の基地のですね、占める割合というのは、20年ほど前から 5% なんです。沖縄県の GDP は、今4兆5000億円、4兆500億円まで拡大して、観光産業も情報通信産業も物流産業も大変大きな発展をしてきておりますけれども、これはやはり米軍の基地経済ということとは離れて、沖縄がアジアのダイナミズムを取り入れてですね、アジアの中心地、日本とアジアの架け橋になる、こういった役割をですね、今70年目にして沖縄がその経済的にですね、大きく飛躍するようなものが出来上がってきているわけでございます。ですから私はもう5年ぐらい前から言ってるんですけども、こういう話をすると米軍に対して反対するとか、そういう気持ちでは全くございません。大変誇張されて話をされるんですが、沖縄の、経済が基地のおかげで繁栄している、これはもう前半はそうです。またそれ以外に生産の手段がありませんでしたので、戦争でやられてですね、これも致し方なしであります。この3、40年は、自らの力でですね、当然政府からの援助もありましたけれども、そういったことの中で沖縄が発展をしてきたと、そういう中でですね、この米軍基地の存在というものが経済という意味では本当に小さくなってきたというふうに思っております。この 50% から 5% までも減りましたが、私が先ほど冒頭に申し上げた英語版の中にも書いてありますけれども、例えば那覇市で、米軍の住宅地が215ヘクタール、米軍の皆さん方が住んでいるところがありまして、これ30年ほど前に返されて、
私が那覇市長になって、この今の新しい町ができましたけれども、当時165ヘクタールの運用地料、つまり米軍に貸して土地代をもらっていたのがですね、52億円ですから、事務資産は返されたら私たちは生きていけないんじゃないか、軍用地料がなくなったらダメじゃないかという話があったんですが、この215ヘクタールを17年前に私が着手をして5年ほど前に完成をしたんですが、これがどのように変わってきたかといいますとですね、この52億円の収入に変わりまして、この今の現在のですね、ものがこれの約600億円になってますので、十数倍になっております。それから雇用も、芝生を買ったり家が壊れているのを直したりする人が米軍の住宅の、ね、215ヘクタールで170名ぐらい働いておりましたけれども、返されましたら今あの新都心地区でどれだけの人が働いているかというと、今1万7000名、100万円の方がですね、基地が返されたところで今働いているわけであります。税収も30倍に、ここに上がりまして6億だったのが199億円、6億というのは52億円の土地代の税金が6億円だったんですが、今大きな町に変わりまして税収も199億円に変わってきております。ですからまず一つは、米軍があるから沖縄の経済が発展しているんだというのは前半は当たってますけれども、後半は沖縄の発展もですね、ある意味で困っているということになってまいります。ですから日本の安全保障条約の大切さを私も十二市と沖縄県連の幹事長もしておりましたから、しっかりとそれを守りながらやってきたわけでありますけれども、今ここに至ってですね、そういった重要性もさることながら沖縄の経済の発展という意味では大変厳しい環境になってきています。ですからこういった普天間飛行場が返還されるときには改めて抑止力とか地理的な要件とか考えながらですね、この日本全国でこれを考えてもらいたい。特に北朝鮮、中国などというようなものはもともと朝鮮戦争の時には北九州の方が基地だったんです。ところが返還の北朝鮮戦争が終わりまして、むしろ日本の国内で米軍基地の撤退のですね、反対運動が起きて、沖縄はもう占領下で日本国民ではありませんでしたから、戦後の27年間は沖縄の方に山梨県、岐阜、九州の方から海兵隊がみんな移ってきて、沖縄に今 70% 来ているわけであります。ですから日本本土の方が反対、沖縄が今そういうことを言うとお前たちは中国と通じているのかとかいろいろ言われますけれども、実際上はあの1950年代は日本国内の方が反対をして米軍出ていけということで、沖縄の方にみんな来たというのが歴史的な事実でありますので、その辺のところが分からないと私どもが一つの普天間飛行場を新平の国地、これはまた美しい海なんですよ、この産業があって呪文がいてですね、ここを165ヘクタール埋め立てて、新しい基地を作る。でこれもそういう話をしたらなかなか身近に感じられないものですから、私は他の都道府県のところで話をするときはこう言ってるんです。秋田県のあの美しい東亜の湖を抑止力のために埋めますか、宮城県の松島湾も抑止力のために埋めますか、滋賀県の琵琶湖を抑止力のために埋めますか、こういうことを話をすると身近の自分の近くの美しい自然をですね、埋め立てて、こういう基地を作ることのですね、恐ろしさが感じられると思うんですね。で大浦湾という今度埋め立てるところは絶滅危惧種が262種、これは他の世界自然遺産登録をされている日本国内の中でまだ指定もされてないのにナンバーワンです。絶滅危惧種が262、そして全生物が5800種類、なおかつジュゴンがいて、赤ガメ、青ガメがいて、サンゴがもう生い茂ってるわけですよね。これを埋め立てて、いわゆる基地にするというわけですから、これはどれだけのものになるかというと、埋め立てる量がですね、10トンダンプのですね、200万台分です。200万台分ですね。これだけのものがこれからですね、向こうの海に埋め立てられて基地が出来上がるわけですから、沖縄県民の心の痛みというのはですね、よくご理解をいただけるんじゃないかなと
このように思っております。でなおかつ経済というのもそうですけれども、もうこの1年間で、米軍のヘリコプター、特にヘリコプターですね、不時着、緊急着陸、それから不時着炎上、それから墜落、こういったのを含めて30件です、この1年間で。皆さん方もお聞きになったと思いますが、2、3ヶ月前には普天間の第二小学校にですね、8キロもある窓枠がですね、学校で子どもたちが遊んでいるところのど真ん中に落ちてきたんですね。これは去年の12月です。それでその前にはまた保育園の屋根の上にも落ちたり、いろんなことがあるんですけれども、もうあまりの重さにですね、一つ一つ抗議をすると、前のものを何も解決してないのに新しい事件事故が起きるものですから、これについて抗議をしていくんですが、じゃあ前の20件は何だったのというぐらいですね、新しいことが起こります。そういうことをやりながらの、私たち知事も市町村長も、もう業務のですね、私は東京も1週間で10回も行きますけど、ほとんど基地もないです。外務省行ったり防衛省行ったりですね、子どものこともお年寄りのことも、知事としては、あるいは市町村長としてやらなきゃいけないんですが、抗議でですね、で抗議で何か変わればいいんですけど、何にも変わらないんです。何にも変わらないまま今の状況が続いているものですから、こういう形で私はワシントン DC まで来てですね、連邦議会、あるいは皆様方とこういうお話をしながら、ぜひともご理解をいただきたいなというようなことでさせていただいております。ですからこの30回もあるというような中で何が見えてくるかというと、やっぱり日米安保体制の大変この強い絆で結ばれているのはいいんですけれども、残念ながら日米地位協定、あるいはそれを運用する日米合同委員会というのがありますけれども、これを乗り越える術を日本国が持っていない。いわゆる米国と交渉をするときにですね、あのように小学校の校庭に落ちても30回いろんなことがあってもですね、ただただ米軍に申し伝えますということだけで、何も変化がない。これが今の日米体制がですね、それ以外でいろんな緊密な動きしていると思いますけれども、やはり沖縄県、あるいは日米安保体制の最前線という沖縄からすると、国民の、あるいは沖縄県民の生命財産というのはどうなっているのと、世界の自由主義を守るのも大切だけど、国内の沖縄県のそういったものは守れないんですかという話をしているんです。でこういう話をすると、お前は中国に近いのか、あっちに近いのかというようなですね、また最近のネットはですね、いろんなことを言われるものですから、大変私も怖い思いをしているわけであります。まあ、そういうことで、普天間飛行場をですね、移設問題の歴史とかいろいろございます。で、沖縄県は私が知事になりましてから、知事選挙すぐ行われる衆議院選挙、それから県議会議員選挙、それからすぐ行われる参議院選挙、去年の暮れに行われた衆議院選挙、全部私どもが勝っております。市町村長選挙ではなかなか、現職がですね、みんなそうでない人たちが当選をしてですね、私たちも苦労はしてるんですけれども、県政全体のレベルでの選挙はですね、全部私どもが民意を出しながらやっております。だけれども、官邸も、日本の官邸も含めて、私は当選した時に半年間ぐらい会ってくれなかったんですよ。官房長官も総理もですね、今度名護市長、向こうの人が当選したら翌日会ってますから、私は半年間会おうにも会えない、議論もできない。よく人から何でもっと議論をして政府と信頼関係を作って頑張りなさいよという話も聞かされますが、会ってくれないものを話がするということがなかなかできない中に、今の延長線上があって、じゃあどうするんだということについての議論が全くできない状況であります。まあ、そういう中でですね、このあるわけですけれども、私も10万以上大差をつけてですね、当選をさせていただいたというような状況で今日まで来ております。たくさんお話ししたいことございますけれども、30分以内でありますので、この最後の方で申し上げたいのはですね、このこちら、これに出てくるかな、
知事さんが3年4ヶ月前に、までは知事であったわけですけれども、その1年前に、埋め立て承認をして、工事が2、3ヶ月後に始まる予定でした。だけれども私が知事になりまして、いろんなことをお話をしましてですね、やってきましたら、今の新辺野古基地のですね、状況は3年間全て工事が遅れています。あれは、10年間かかるんですね。5年間埋め立てて、5年間は上の方を作って、それで10年後に、現場は新辺野古基地に移って稼働するんです。ところが今3年間遅れてますから、どんなに早くてもこれからさらに10年近くかかるというですね、状況、またいろんな出来事がありますので、さらに、20年目に遅れる可能性もあろうかと思います。なぜかというと、国際情勢がこれ実現するかどうかは分かりませんけれども、トランプ大統領の金正恩書記がですね、5月にはお会いをするということ、それはアメリカと中国の関係が今までのものが変わって、いろんな形で強調したり、いろんなことがあると思います。こういう変わり方、北朝鮮と韓国の考え方も変わっている、いろいろそういう国際情勢の変化がある中でですね、15年から20年もかけてあの美しい海を埋め立ててですね、15年後ぐらいに完成をする基地は、その時どういう状況の国際情勢やアジア情勢にですね、対処するのかということが全く見えておりません。これだけの年月が経てばですね、世界情勢も変わると思います。よもやソビエトがですね、冷戦構造から脱落をして30年前に、ロシアに変わったということも、あれは見えないような状況でしたから、こういう状況が変わってまいります。ですから今3年後のですね、これここだけ説明して終わりたいと思います。次のページ、これは前の知事さんが仮に、そのまま順調に進めているときに、辺野古のですね、赤い線はですね、護岸です。護岸を作って、もしそのまま順調にいってたら、赤い線までは全部今大浦湾の方に出来上がるということになります。そしてその中に、電線で引いているのが、土砂を入れるんですが、これが10万トンのダンプで200万台分ここに入れるというのが状況ですけれども、これが目標でした。しかしながら今どこまで進んでいるかというと、次の赤い3つの線がありますけれども、今3年遅れでやっとこの赤い線の護岸ができています。これからさっきのページの護岸を作り上げていって、その上に、10トンダンプのですね、200万台分の土砂を入れるわけですから、外来種がまた入ってくる可能性もあるので、環境問題でも大変厳しいと思いますけれども、こういったところ等でですね、今、基地問題は、今の状況、まあ、裁判で、政府が勝ったから前に進むかというような話をお持ちの皆さん方も感じておると思いますけれども、こういう形で、なかなかですね、前に進まない状況になっております。ぜひご理解をいただいて、今日のシンポジウムでですね、一つ一つ皆さん方の疑問に思うようなところをお聞きになっていただいて、ぜひとも、皆さんのご認識にですね、私どもの思いが伝わるように、心からお願い申し上げまして、冒頭のご挨拶に返していただきました。ありがとうございました。Thank you very much, Governor Ahonda. I think you've gotten this conference off to a great start. You've given us a comprehensive picture of the perspective in Okinawa, both the historical background and a up-to-date report about the status of the construction of the Fudenma replacement facility in Oda Bay. What I'd like